あややや、花の写真を撮っていたらいつの間にか白蓮神社に。そしてあの百花繚乱な風景はどこへ。高貴な方が降りてくる、そんな特別な日に岩船の船頭を務めさせていただきます。財布、天上天下のテルクに。これは私も聞いた話なんですがね、海には巨大で獰猛な貝がいるそうで、アザカのヒラブ貝。からはネタの匂いがプンプンしますね。私の名前はシャメイマルアヤ、異変を追うスクープ記者です。